3月25卒座談会イエーイ。早稲田大学3年のゆうたです。本日はですね、3月就活解禁されまして、25卒の皆さんに座談会という形で近況報告などしていただこうかなという会になっております。法政大学3年のひろとです。現在広告業界を志望しておりまして、本選考は2社ほど受けております。日本大学経済学部の竹間です。就活状況としてはエントリーシート書いてるっていうのと、面接に進んだ会社の面接に挑んでるって感じです。業界としてはあんまり絞らずに営業が強い会社とかを中心に受けてます。慶應義塾大学環境情報学部3年の石本奈々子です。私はもう終わりました。お疲れ様です。お疲れ様です。就活終わってますみたいな人もいるやん。そういう人見ると正直焦らない。俺は全く焦らない。おてか焦んなくていい気がするんだよね。一応スタートは3月1日とか言ってるけど、結局早くやってる人はめっちゃ早くやってるし、めっちゃ出る人は出ます。ただ自分が出てないだけ、自分自身の戦いだと思ってるから。大人だね。全然焦ってますよ僕。なんで確かに受けてる業界違うし、始めた時期も違うけど、人が持ってて自分が持ってるわけないっていう考え方はちょっとおかしいけど、一個ぐらい持っててもいいんじゃないかっていう気持ちがあるわけよ。だからそこから焦り。そうですか。自分は金藤さんっていう方とこの前動画撮らせてもらったんですけど、本当に自分の行きたい会社に受かればそれでいいんじゃないかって、保険をかけるなってずっと動画中言われたんで、別に内定なくても別にどうとも思わないですね。ちなみに就活はいつから始めた？俺は夏インターンは申し込んでたから夏ぐらいか。5月ぐらいかな。秋から始めてもう就活終わり。終わってしまった。秋から始め、何から始めた？いきなり本選考。いきなり面接行く。ダイアリーで坂西さんとかと練習して、そっからポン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 みたいな。ってか練習は2回ぐらい。1社につき5、6回やって、そのまま泣いていく。練習が大事だった？それとも本番の面接をバンバン受けていく方が大事だった？私は大体面接を受ける前日に全部インプットしちゃう。なんか企業も調べて、聞かれることも大体パソコン上に全部埋め込んで、そっからずっと打ち込んないとずっと眺めてるみたいな。あ、でもあれ自信持ってたかも。学知から普段の大学生より多いっていう自信があるから、めちゃくちゃ自信を持って面接に臨んだっていうのが一番でかいかもしれない。対策っていう部分についてお話聞きたくて、前日にやる企業を調べるとかっていうのを選考の時にやったら受かったのか、それともセカニスさんとかと練習したっていうその成果が内定につながったのと。もともと面接とか慣れてなかったから、予行練習としても大事だったし、どっちも大事かな。なんか対策してる？面接はしてるかな、結構。具体的にどういうことしてる？ダイアリーの先輩とかと練習したり、実際に出演して大人の方と面接練習したりとかしてる感じかな。あとはもうたくさん企業受けるしかないかなっていう。何回ぐらい先輩とかと面接？この前受けた会社の面接の練習は多分13回ぐらい。13？ すごいな。すごい。対策してる？私はしてない。してないっていうか、俺の悪いとこなんだけど、準備していくとそれしか頭にないから、違う質問された時におってなっちゃう。だから自然体で話すのが多分一番いいんだけど、ある程度言いたいことは決めて、自分の中でこれ言いたいなって思ったらこれを言うっていうようにしてるから、面接の対策あんましてない。今聞いてて思ったのは、練習がフォーマルになりすぎてるんだろうなって思って、練習の時から自然体であれば、本番の時も自然体のままで、かつうまく伝えられると思うから、自然体で挑む練習して本番に挑んだらなんかうまくいくのかななんて思ったりしました。話し方とか気をつけてるのか。あるね、やっぱ。どういう感じにしてる？一方的に話すんじゃなくて、自分こういうことをやってきたんですねとか、面接官に訴えかけるように話すようにはしてるかな。エントリーどんぐらい出してほしいと？一応なんか30社ぐらい出そうかなと思ってて、20社ぐらい出したところ。私は2社だけ。絞る系。はい。MC 変わってない？MC 変わってない？俺は今頑張って6社ぐらい出してる。6社。何社出すつもりか。出せれば出せるほどいい。明確に数字を決めちゃうと、ここまで出したからもういいかってなるから、もう自分が出せる限界まで出そうかなと思って。希望業界は一応作ってあるけど、それにとらわれてないっていう。なるほどね。うん、で、俺は大体広告業界のこんぐらいの層だなっていうところをバーッと出すから10社いかないぐらいか。
BS に対しての対策みたいなのある？いろんなパターンを用意するっていうのが大事だよね。1個だけ絞らず何個か作ってみて、でその中で合ってそうなのも選ぶみたいな、うん、広告業界のガクチカと IT のガクチカって全然違ったから、うんうんうん、それを使い分けるみたいなのはしてるし、他の人に見てもらうっていうのが一番いいと。主観的な BS だと自分がこれが合ってるって思ってても実際伝わんないかもしれないから、うん、他の人に見てもらう。誰に見てもらってるの？先輩に見てもらってます。友達にも見せてるし、うん、就活のメンターさんみたいな。あの人見せて。ちょっとまあなんか、さっき聞いた話とは逆になっちゃうけど、自己 PR とか口化はがっつり固めて、志望動機だけその会社に合わせて作るっていうので、うんうんうん、自己 PR とか口化はいろんな人に添削してもらって、志望動機はいろんなサイトで合格した人のパクって、うん、そこに自分の原体験をぶち込むと、さもオリジナリティのあるような志望動機になるから、うん、そうやって出してる、うん。自己 PR と口化はもうだいぶ固まった。もう固まったから。志望動機とか考えるといい、自己 PR とか口固める方がいいのか、それともヒロトみたいに多少は変えれる部分があってもいいと思う。スタイルによると思う。正直とりあえず内定を取りたい人はいろいろ変えた方が絶対いいと思うけど、うん、なんか自分と合わない会社は別に落ちても構わないみたいな、そういうスタンスの人は固めた方がいいかもしれないな。就活今絶賛やってると思うんやけど、不安とかさ悩みとかあります？あるでしょ。就活終わってもある？いや、あるよ。ここでいいのかみたいな、本当に自分はここでいいのかってめちゃくちゃ悩んだし、そのせいでお腹壊した第一志望、第二志望受かったけど、うん、ぶっちゃけまだ承諾を出してない。今から始めるっていうのはない。内定一社もらっちゃったら気持ちがあそこまで上がらない、うんうん、むしろ第一志望だったからこそ、うん、よかった嬉しいっていう気持ちの方が強いけど、うん、受けた方がいいのかなっていう気持ちがある。ある悩み。不安あんまないかも。悩みもない。なんか面接をやっていくうちに自分の課題とか見つかってきて、うん、これを潰せれば内定取れるんじゃないかなっていうふうに思ってるから、うん、あんまり今悩みとかはないかも。ここを受からなかったらどうしようみたいなのもない？結構志望度強い会社2社あって、その実社落ちたから逆に吹っ切れたっていうか、前向きに就活できてるってこと？そうかな。残りの1社も説明会とか聞いてて、素直に面接に挑んできてくださいみたいな、何も対策とかしなくてもいいですよみたいな会社だから、不安っていうよりかもうありのままの自分で就活を続ければいいのかなって思ったりしてるから。いやでもね、悩むけどそこまで落ち込んだりする必要ないよね。いろんな会社があるわけで、1個落ちたとしても、うん、そう、俺も結構志望度高い会社落ちたんだけど、うん、全然違う会社もあるし、うん、っていうメンタルってやった方が絶対いいと思う。メンタル強いけど悩みとかは、こういうなんか悩みとかって自分がちゃんとやれてないからだと思う。メンタル2人強くない？うん、強い、うん、私弱い。あ、あと一つあるかもしれない。長期インターンをやってたから、うん、就活がうまくいかなくても人生積むっていう概念がないっていうか、日本って就職できなくてもアルバイトでご飯食べていけるわけで、まあね、うん、そう考えたらそこまで不安を抱かなくてもいいんじゃないかなと思って。輝いて見えるもん。いやいやいや、神々しく見えるもん。偉そうなこと言っといて内定ゼロっていう。逆に悩みっていうほどでもないかもだけど、この状況いつまで続くのかなっていう漠然としたものはなんとかなると思うよ。たくまの言う通り、就活がうまくいかなくてアルバイトしたりで生きてはいけるわけだけど、ちょうど考える時期、社会とか自分について考える時期がいつまで続くのかなっていう漠然とした方法は多少はある。就活の時間どれぐらい取ってます？ ES 書く時間は1日 2,3 時間あるんじゃん。春休み待ったかもないけど、就活と遊びどんぐらいっていうのも次第かも。そんな遊んでない気がする。でも遊ぶ時はちゃんと遊ぶ。メリハリしやすい。メリハリだね。5は就活、3バイト、2遊びかもしれない。1週間に1回ぐらいですか？そうですね。混んではないわ、正直。春休み、うん、キャリア休みって就活のためにあるのかなってぐらい。おー、すごいな。営業のインターンを続けながら、あとはもうほぼ就活みたいな。その割合を、就活の方が圧倒的に高いから、就活が8でインターンが2ぐらい。なるほど。終わったかもしれないけど。いや、私は普段も遊ばないから、遊ぶとしては週1で 2,3 時間ぐらいで、部活と就活半々だった。どうだい？どうだい？俺はやばいと思う。その、わーい、春休みだーっつって遊んでるかも。その後してて、あー疲れたんで休憩の時に電話かかってきてて、まだまだ人事部担当ですみたいな来て、まだまだ日会社説明会ありますけどどうですかみたいな、行かせていただきますみたいな。その5分ぐらいだけ就活の話して、よし、みんな滑ろうっつって、うん、それでいいじゃん。いいっすね。ゲレンデは滑っても就活は滑らないよ。うまい。さ
最後、そしたら3月の意気込み。私は内定1をもらったんですけど、残りの大学生活を単位を落とさないように、卒業できるように頑張りたいと思います。自分が納得して就活を終えられるように3月からも本気でやっていきたいと思います。内定が全てじゃないと思っているので、自分が行きたい会社に行けるようにみんなで頑張っていきましょう。僕も頑張ります。今やらなきゃいけないことを全力でやりきるっていう最低目標を胸に、遊びつつ息抜きつつ抜きすぎず就活頑張っていきたいなと思います。というわけで皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。せーの、じゃあな。ここで新ダイリーからの就活応援キャンペーン、1ヶ月限定で皆さんのイエスを無料で添削します。大手内定者やインターンに無双した人形ほどの先輩が1個ずつ返信します。 LINE を追加して添削してほしいイエスを送るだけだから簡単。概要欄からチェックしてみてねー。